いや、シークレットブーツ履いてるとこ悪いね。今日は君との相性占いをしていきたいと思うの。何言った？え？何言った？今回はですね、相性占いをしていきたいと思います。はい、これあの嵐の二宮さんがやっていたやつなんですけどね。うんうん、まあ相性を測れるのは確かなのでやっていきたいと思います。はい、まず適当に真ん中でね、これを分けて、まあこんぐらいでいいでしょう。どっちが好きな方を選んでください。指差してください。じゃあこっち右側で、ここから見て右側で。あなたにあげます。このまま後ろに持ってってください。これね両手使うんだ。これ芝居4番手かも。これちょっとそこ置いて。じゃああなたも今この同じ枚数、ほぼ同じ枚数のカード持ってますね。はい、これをこれと同じ動きをしてください。うん、後ろに回します。はい、で適当に選んだカード1枚を裏のまま僕に出してください。僕も出します。はい、を交換します。裏のまま交換したら、その見ずに後ろ持ってって、裏表逆にして差し込んでください。逆にして差し込んだ。はい、それではもう1枚適当に選んで出してください。はい、他も出します。はい、これを交換してまた裏にして入れてください。入りました。入った。はい、じゃあそれを裏表逆にしてください。はい、全部山をね。はい、そうするとまあこうザーッとね、全部表になっているはずです。なってます。で、そこにさっき入れた2枚の裏のカードありますね。これとこれですね。はい、あ、なんかちょうど同じ場所になった。うん、はい、これを出してください。あ、出すの。出して、はい、それをここに置きます。はい、じゃあカメラをどうぞ。でも、この残ったカードはいらないんで置いておきますけど。捨てちゃう。捨てない。大切なカードなの。で、今2人でね、こう交換し合ったカード、もし俺と沢君の相性が良ければ、うん、すごいことが起こります。いや、いいでしょ、僕でっちゃんだからね。仲良しだからね。どうすかね。そう、俺はそう思ってないけども、果たして相性お前なんて言ったよ今。ドバッドン。えおお、え、おお、意外にも俺の意図と反して相性がぴったりなようです。よかった。すごい、よかったというやつですね。え、すごい、本当にすごい。これあのニノがねやってて、あーいいねと思ってやりました。へえ、かっこいいよ。記述しててということで、また次回のところでお会いしましょう。もう一回ということで、また次回の動画でお会いしましょう。おお、あバイバイ。